ワン、ツー。今日は何食べよう、今日は何食べちゃおう。ハンバーグ、いや肉はいらないな。チャーハン、ああチャーハンが食べたい。おからさくらいのチャーハンが食べたい。グラブスプレゼンツ、岡田桜井のチャーハンが食べたい。さあ岡田さん、はい、チャーハンが食べたい初の出張ロケでございます。はい、そうですよ。実はあのスタジオに来られない事情がございまして。そんな今日実はね、これあの裏でエイジストックの選手参りましたけど、あの赤坂ブリッツのイベントに僕ら出てるので、ちょっと今日はあの生配信ができないということで、初の収録。ここはどこなんですか？これどこですか？ここ僕ん家です。そう、松井の家にお邪魔しております。僕だから松井んちでまあ何かやろうかと思ってるんですけど、どこまで OK なの松井は？お金の損が出ないぐらいです。お金の損が出ないぐらいですね。時間かけて戻るならまあ最悪いいっすわ。なるほど、そんぐらいっす。だ、一個俺が思いついてるのは窓開けて大きい声でドスコーイって言うっていうのが思いついてる。お金の損出てないっすね。それお金の損。これあの壁にかかってる時計を2分進めるっていうのが。お金の損出てないっす。じゃあいいやな。僕は松井さんちのお金を盗む。じゃあお金の損出てるわ。ダメ。丸々出たわ。その分出たわ。いやで今日ね、だからあの実はその先週の16日の放送後にこれ松井んちに集まってこれ収録してるんですよ。で、一人おさぼりちゃんがいるわけですよ。いつまいプレシャスタローがまさかの帰るっていう。オーケーズ向かい途中で電車から降りて帰りました。それはだからこうなるって分かってたから入れたくなかった。あ、レギュラーにしたくなかった。なるほど。で、ブチ切れまして LINE で、はい、俺が。あのタクシーでも何でもいいから来いと、うん、そしたらあの向井から一言だけ捨てないでくださいって言ったんやけど来る気はない来る気はない求めるだけ岡田捨てるっていうの、はい、さあということでね、 CM の後松井んちで何かしらの企画を行います。はい、お願いします。さあということで、えい、はい、改めて松井の家でございます。はい、やった。全然バカバカ下にも人住んでます。ちょそれはもういいけどやっぱ人の家ってテンション上がるよね。それは分かる。でさ、お前はさ、この家に住んでどれぐらい経ってるの？1年半弱ぐらいです。あ、1年半ぐらい、はい、っていうことはもうあれやんな。はいはい、大体覚えてるよね。どういうことですか？その部屋の感じ。部屋の感じはもう分かります、うん、さあということで本日の企画、はい、松井、自分の家で間違い探しさあ、今から、はいはいはい、松井ちょっと一旦外に出てもらいます、はいはいはい、で、その間に俺ら3人が、はい、10個お前の家で間違いを作っておくので、はい、間違い、間違い、俺今日間違っちゃいそうじゃあ正解ですよじゃあそうあるべきです。そう、だから、はい、10個当ててください。で、1年半すんねやろ。部屋の感じは大体覚えてるやん。絶対覚えてる、うん、さあ、ということでね、はい、一旦松井には家を出ていただいて、僕らが今から間違いを作りますんで、ちょっと覚えといた方がいいんじゃない？だから今、部屋の感じを。いいよ、いいよ、今覚えといていいよ、ね、いや、こんな感じなんやみたいな。はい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 、うん、俺らも今考えてるしね、うん、どうしようかな。はいはいはい、なるほど、うん、そう、まあ、どっから行かれるかわかんないですからね。そうそうそう、でも、まあ、なんとなくこう、なんていうの、俯瞰的な感じで、うんうんうん、覚えてはいるだろうという。いや、わかりました。オッケー。はい、わかりました。じゃあ、行こう。はい。よし、行きましょう。じゃあ、ちょっと。頑張ってください。下のコンビニいるんで。あ、はい。はーい。さあ、ということで。はい、松井が出ていきましたけど、やっと出てくるってな、うんうん、だから今から俺らが10個間違いを作っていくわけですよ。なるほど、うん、だからどうしようかなと、ね、レベル1から10までね。そうそう、だからまず分かりやすいとこからいけばいいんじゃない？なんかまあ最初ですか、うん、でもうん、こんなんじゃないの？
まあいいやん。習字。ああ習字。だからレベル1ぐらい2とか、うん、この辺は。習字が変わってる。なんか増えてるとか。増えてる。うん。うん、それはしようよ。習字。で俺レベル10は1個やりたいのあんだよ。何？レベル10。うん。もう一番難しいやつやけど、うん、松井が帰ってきたら、うん、あの家賃変わってるし、どこで正解を出すのよ。この部屋12万らしいの、うん、で帰ってきたら13万にしたいの、うん、どういうこと。無理。何、大家さんに一回交渉するってこと。絶対気づかへんや。気づかへん。スーモとかに言わない、載せないと。来月気づくから。それは家賃の振り込みやりたいしかも親が気づくし、ね、12万振り込んだら足りてませんって連絡やろ、はい、そうそう、意味がわからないよ。できないで、じゃあそれは。お母ちゃん、ね、なんかパッと見て変わってる系がいいんですよ。そうなんや、炊飯器とかね。あ、炊飯器開けたら何が入ってるみたいな。なんか炊飯器、いやじゃあもう生米入ってるとかでいい。あ、じゃあもう米パンパンにしよう。米、そう、ここにもう米パンパンに詰めてて、この中に水入らへんぐらい、もう水一滴も入らへんぐらい、もう炊けない、ただただ米でパンパンにしよう。炊けないレベルで。だってあれは今洗濯物バッてずっとあるやん、これ、うん、これがまた濡れてるっていう。まあ、ただもうびしゃびしゃ、びしゃびしゃのに。乾いてんのに。またびしょびしょ。また濡れてるっていう。まあでも普通に濡らしても乾いそうだね。じゃあ、どうしようどうしよう。多分お茶ではないな。お茶。あ、いいな。あ、リセッシュでじゃあ。リセッシュあるで。リセッシュでもうびしゃびしゃ。びしゃびしゃにするね。びしゃびしゃだけど、まあリセッシュだから。そうそう。綺麗に。綺麗にしてあげたから許してぐらいのやつで。じゃあ、あともう変な部屋だな、ほんとでも。まあそんな感じで、なんか、うん、あと何か、なんかね、ありますかね。まあ、今、あります、ギターとかね。あ、ベースか、ね。ベースか。ベースこれやるやろ。黒い方30万すんやろ、これ。30万か。あ、じゃあ、俺、ベースのチューニング変えとくわ。わかんないな。奏でて初めて気づく。まあ、チューニング変えとく。難しい。まあ、いいや。でも、絶対ベース触ると思うねんな。触る。あ、まあ、大事にしてますから、ね。いや、だからさ、30万とかやん。で、これ、スピーカーも4万なの。で、値段高いものには絶対触れると思うから。確かに確かに。この辺いじっとくっていうのは一個いいんじゃない？そうですね、値段高いもの、うん、これとかそうです。パソコンとかテレビとか。うん。まあ、そうか。あとでも、ここの部屋だけじゃなくてもいいじゃないですか。この部屋以外。ああ、部屋から出てる？部屋以外は。まあ、まだあるあるなは風呂やんな。まあ、風呂は。部屋いたずらでさ。まあ、でもまあ、ちょっとある。でも、震度入らそう。あ、ま、震度っていうのがね、手伝いに来てるね、うんうん、後輩の震度が風呂に入ってる、うん、風呂。あ、そんなコテコテなことします、うん、まあだからレベルも2とか2か、うん、2でじゃあもうあれは家電のコンセント全部抜いてあるて。それは嫌がるから、ね、それもう、うん、めんどくさいから DVD とか全部壊れますから一発で。もうあれはエグいっすよ。いいやんいいやん。うん、あといろんなもんなんか隠しておきましょうか。まずどうしようかな。じゃあなんかないの、面白そうなさ。面白そうな、ないな、面白みの面白さないよ、ないねんやつだね。うん、ああ、じゃあこれは巻いとこ、下に。それレベル1。もう1、もう0、0みたいなもんですよ。うん、入ってきたら分かるっていうね。これ気づかなかったら、どんだけ汚い部屋住んでたら、うん。それしよう。うん。そこら辺か、じゃああと何しましょうか。あとはじゃあまあ思いつき次第で。もう、適当に10個。10個ね。うん、10個、もう大体10個出ましたか。うん、まあ、なんか、お前松井の服着といてんじゃん。あ、中にね。ああ、うん、あ、中に着とくんや。このパーカーの中に。パーカー脱いだら、私の服着てる。着かないなぁ。開けないもんね。それもう8とか。8やね。このぐらいですよね。はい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 、はい。難しい、ね。あとはまあじゃあ、窓、ベランダね。ベランダの外にじゃあなんかしとこう。赤いなぁ、ベランダ。まあなんかやろ。なんかやろ。なんかやりましょう。はいはい。オッケー。そんな感じでやっていきましょう。うん。よいしょ。もうびっちゃびちゃよ。もうびっちゃびちゃ。シャイシャイ。触ったら分かるぐらい。おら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 。おらおらおら、もう。すごい綺麗だし。何？スーツケースあったわ。スーツケース。じゃああったわじゃなくて。これさ、うん、こう開けたら、うん、あの旅の準備できてる。どこかへの、どこかへもう全部の準備が。歯磨きセットとか入ってて。ありますから。じゃあもう何泊かも当ててもらうから。それぐらいのやつ。何泊の旅行だよね。やりましょう。オッケーオッケーオッケー。これだって結構いけるっしょ。この。うん。汚いなこれも。いやもうだいぶ長期滞在用やんこんなもんな。開け方もリセッシュ臭っ。臭いなリセッシュ臭っ。まあ、あもう1週間いけるやん、うん、詰めていきましょう。詰めようよし。これだからあの龍が書いたやつね。これもうここに貼っといたらいいの。うん、これ貼ろうじゃあ。もうリセッシュベースにかかってる。
話変わってきたの。ちょっと意味わからんのがさ、これシール絆創膏で貼ってんの、これ包み分からへんねんな、こいつ。あ、絆創膏で貼ってるというお笑いね。偏差値低っ。お笑い偏差値が低いわ。キラキラしてて綺麗だな。こんもん一発でわかるやん、こんもんな。こんな感じやな。これに気づかへんよ、じゃあっていう感じやんな。あー、もうあったあった、米びつあった、完全に。これを完全に行こう。だからこうやっていきましょう。これでもここにもパンパンやろ。パンパンにいきましょう。パンパン、もう水一滴も入らない。さっき水一滴の隙もないぐらい、うん、パンパンに入れる。もう両開きしましたね、全てを無視して。うわ、ちょっともうこっちから迎えに行ったのか。そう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 、もうそのコップはいらんやん。確かに初めての試みやん、それは。すごい楽しい楽しいぞ。やっぱやったことないもんな、そんなんな。やったことないことって楽しいな、シンプルに。その中に炊飯器入ってんの初めて見たな。重て重て。あとこれパンパン。うわあ、何合分なんやろこれ。うわ、何合っすかね。だってこれ一杯で何合なんですか、マジで。1合。いや、それはもうコップ1個で1合やばい。こう、うん、炊こうとしたらエラーとか出んのかな。あー、もうこれすごくないですか、完全じゃないですか。ほんまここに水入れてんのが一番面白いんだけど、うん、炊こうとしてるっていう。誰炊きにかかるんだっていう。はい、閉めてください。はい、おやすみなさい。閉まるのか。あーうわー、もう最悪やな。最悪だ最悪だマジで最悪やな、それは。さあ、では松井くん、はい、どうぞ。お願いします。さあ、もう始まってますよ。嘘だろ、嘘だろ。始まってるよ。始まってるよ。間違い探しとかじゃない。間違い探しとかね、スタートだから。柿の種が散らばってるでしょ、今。正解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 。レベル1です。レベル1、柿の種が散らばっているです。さあ、ルイス・スアレス、岡田龍司。最後に吉村奈々の横にルイス・スアレス、岡田龍司、絶対おかしいでしょ。これは正解でーす。はい、正解でーす。レベル3、習字。もっと簡単なのがあるはず。レベル2を飛ばしてる。レベル2が出てないよ。ありますか。ちょ、だってまずさ、こんなからですか。いや、そんなことない。いい。で、俺ここ来るまでにちょっと見えたんですけど、うん、なんで誰かが服脱いでるんですか。え、どういうこと。どういうこと。え、俺の服、え、俺の服中じゃん。いや、俺のじゃねえ服があるじゃん、ここに。おうおうおう、ほいでほいで。だから、うん、え、どういうこと。違う、だから待って、神道どこ行った。神道どこ行った。ちょっと待って、神道どこ行ったの。神道どこ行った。あれ松井さん、松井さん、やめてください。松井さんじゃなくて、やめてください。松井さん、ちょっと神道が風呂にいる。はい、正解。ベラに振動が入ってる。それ以外の喧嘩はないのか。なさそうだ。ですよ。え、これででもお前でもレベル1からレベル3やまだ。もう全部クリアしましたね。うん、ね。レベルいくつまでですか。レベル10まで。10です。レベル10。それは時間もかかるわ。うん、うん、10までありますから探してください。その目に見えてるところだけやと思うなよってことよ、要は。そうそうそう。え、そんな無理じゃないですか。隠れてるところがいっぱいあるだろうって思う。いや、いっぱいありますよ、隠れてるところは。そう。近いよ、松井めっちゃ近い。あっ違う。はい、何見せる。だから、答え米がめちゃくちゃ詰まってる。正解です。洗濯機、あ、炊飯器に米パンパン。それがレベルいくつ。レベル5です。レベル5。しかも水込みでチェーンがあるから。もう水入らへんぐらい入ってるから。これじゃ炊けないんですよ。閉めるのも大変です。レベル4。レベル4はこの部屋の中。レベル4はこの部屋の中。こっちの部屋の中。ちょっと待って、
こっち。もういい。あ、なんで、あ、思い出食堂朝ごはんが凍らされてる。残念。どんな顔でびっくりしてんの。なんで？他に。残念。惜しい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 。うん。思い出しょ。まあ、まあ、考え続けてください、うん。考え続けてください。他のものもどんどん考えてくださいよ。え？あー近い。2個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 近いところにある。いや、難しいよ。うわ、見てる見てる。見てる。あ？お？ん？え？乾いた洗濯物また洗濯した。何やってんすかこれ。洗濯物が濡れているんですね。いやでもあのご安心ください。すべてリセッシュです。リセッシュです。より綺麗に、より綺麗にしてるから。窒息するぐらい。よくないみたいな。もう一個近いよ。もう一個近い。すごい近い。すごい近い。やあるよ、もっと近くに。ないあるあるある。この部屋で一番高いもんなんやねん。竿が無事だ。竿が無事だじゃない。高いものは、こう30万のベースです。うん、行きましょう行きましょう。これが？これが？どうなってる？どういうこと？分かってる？でも触ってみな、分からへんよ、もうそれは。うん、分からん分からん。何何って。チューニングがめちゃくちゃおかしい。はい、正解。正解。ギターのチューニングが狂ってる。レベル9出たよ。レベル9出ましたね。レベル9出た。レベル9が出ました。あるあ、そっちにもあるわ。それ、え、そう、マジですか。うん。あるある、1個ある。あ、近いよ、近いよ。あ、近い、すごい近い。いや、全然わかんない。え？うん。全然わかんないよ。レベル8が近づいてる。レベル 8？ レベル8が。あ！え？あ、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 お、お、お。わかんねえな。え？これ、これ、あの、これ。何？答えは？答えは、あの、勝手に旅行の準備してある。あー正解すごいスーツ開けたら、旅の準備できてるなんで俺の旅の準備したんすか。すごい旅の準備が、歯ブラシセットも入ってます。はい、素晴らしい。歯ブラシセットってあった？これがだからレベル8でしょ。レベル8。8、9行きましたからね。なんか、外とか。あ、いいじゃない。お、いいですか。お、あ、いいじゃない。お、いいんすか。外雨が降っておりますけども。近い。え、でも何もないですよ。もっとこう、多角的にさ。多角的、うん、視野が狭いよ。狭いなぁ、はい、え、そう。絶対わかんない。もしかして、あ、本当ですか？え、な、あ、全然なんか問題落ちてます、今。ハプニン、ちょっと、じゃあ、ハプニンがちょっと後で処理するから戻ってきて。レベル11できちゃってる。レベル11できちゃってる。後で。僕が今、多分失ったものはレベルいくつなんですか？レベル10が。レベル10が今ちょっとなくなっちゃいました。でも、ということはレベル6とレベル7なんで、当てやすいです、あと2個は。うん、え、暑くない？うん、若干ね。あ、暑いっすね。暑いな。暑い。え、嘘。何？え、なんかしてます？暑いね。え、でも。いや、冷房は最初からついてましたよ。暑い。うん、暑い。え、そんな暑い？ちょっと半長袖きついっすよね、ちょっとね。どういうこと？え？何？あ、ちょっと、まず岡田さんが俺の T シャツしてる。レベル6です。え、まずって何？熱い、え、まず、いや、そう、熱いっていう振りが分かんなくて。熱いはもうこれ。あ、そういうことですか、うん、あとラスト1個ですよ。あ、ラスト1個レベル7、ね、レベル7もっと漫画か。あ、そうだ、伏線回収みたいな。漫画の謎が解けてる。いや、だから冷凍庫から漫画が出てきましたで、答え合わせになっていない、はい、ということは、ことはですよ、
もう一回本棚をよく確認してみた方がいいかもしれないですね。うん、なんもないよ。え？だからなんかね。うん、あれなんですよ。なんかグルメ漫画を中心になくなってますよ。食べ物を中心になくなってます。あ、その意図はなかったな。え？食いすぎ。でもこっちにないんですか？そっちにある。ない。あ、そっちあるんですね。うん。あ、あるんです。え？でもな、結構見たからな。え、フロアはどうですか？フロアないっしょ。フロアそう。一個ありました。トイレのあのトイレットペーパー入れるところに深夜食堂の漫画がある。ああ、はい。これでもう3分の2です。うん、あと1個。あと1個です。お風呂はどうですか？お風呂どうですか？あずいさん。次の準備しすぎて。あずいさん。びっくりした。何これ？何これ？何これ？いや、なんもないですね、こっちは。もう逆にこっちにはないですよ。いや、あと1個でしょ、だから、ね、漫画が。あ、カレーねえ、白物のカレー。あ、分かった。白物のカレー。白物のカレーですよ。あったわ。はい、何が洗濯機の中に。月決め、こち亀があったわ。つまり いや漫画が3冊いろんなところに隠されてる。正解レベル7、漫画が至るところに隠されてる。で、だから、はい、1個だからレベル10が。これで全部出た？出ましたね。はい、じゃあ、松井さんここに改めて。はい、そのレベル10センターにがないんじゃないですか？そうなんだよ。はいはい。レベル10ね。ん？ばらまかれた柿の種が増えてるっていう。今増やしたんすか？今増やした。裏レベル10、これ裏レベル10です。裏レベル10って何じゃあ、ということでね、うん、行ったんですけど、実はレベル10がありまして、そうですね、僕まだ解いてないレベル10ちょっと出してください。まあ、まあ、そうですね、まあ、レベル10だけ行きましょうか。レベル10がこちらなんですよ。ベランダに照明写真が貼られてる。いや、ほんで、違う、見に行ったやん。はい。で、ちゃんと覗いてくれたやん、その、はい、ベランダの外側。外側も。で、なかったのよ。はい。だから、レベル10の正解は、はい、ベランダに貼られてた照明写真が風で飛ばされてる。照明写真って、1枚とかじゃなくて、うん、綴られてるものが、うん、全部飛んでいきました。だから、向こうのビルとかから双眼鏡で見たときに、お前の照明写真が、もう外から、あ、こいつんち松井やなって分かるように大仕事で貼ったんですか？貼ったら、壁に貼ったんですか？そう、か外にベランダの3に貼ったら3に貼ったんですか？それが雨と風で飛ばされているがレベル10です。え、じゃあ今俺の顔見た中にあるんですか？バラバラの出してるかどうかは知らないんですけど、最悪だ、俺の顔見た中に。松井さんの自分の照明がもう飛んでいきました、ね、うわ、もう今何者でもないです、ね、そんなことないよ。でもこれでレベル、まあ、10はもうしょうがないから、うん、レベル9までは全部当てれたってことは、はい、見事クリア。いや、長かったね。クリア長かったね。さあ、ということで松井んち間違い探し終了でございます。楽しかったですね。疲れたね。しっかり明るいよ。すごいね。朝ですね。12時にここ着いたのに。ということでね、告知をしていきましょうよ。違う。一口コンテストっていうのやってるんですよ。はい、まだやっておりますよ。どんどん間違い増えてくる。今日からですね、23日の放送ですけども、ずっとエヴァリティの間違い増えてくる。次の放送で、一口コンテスト、いよいよ本番となりますので、はい、送られてきた動画を見て、ナンバーワンを決めようじゃないかという大会でございますから、まだまだね、全然絶賛募集中ですので、はい、もうぶっちゃけ足りてませんね。動画が足りてないので、もうどんどんご紹介送ってください。岡田桜井@gmail.com、 岡田桜井@gmail.com まで、はい、特質コンテストの募集と、まあもちろん質問などの岡田桜井のね、あ、そう、番組放送中にね、消化する質問、そうですよ、うん、もう普通のお便りだから、募集しておりますんで、はい、お願いします。では、はい、また来週お楽しみに。疲れてんな。6時間。